皆さん、こんにちは。今日も、このチャンネルに来てくださって、本当にありがとうございます。今日は、頑固で、ちょっと不器用で、しかし誰よりも家族思いのおじいちゃんが、孫娘の婚約者を面接する物語をお届けします。でも、この面接で本当に試されていたのは、孫の婚約者だったのでしょうか。それとも、おじいちゃん自身だったのでしょうか。皆さんの高評価とチャンネル登録は、これからもこうした物語を届ける大きな力になります。どうぞ、温かい気持ちでお聞きください。それでは始めましょう。場所は、東京都世田谷区。落ち着いた住宅街に立つ、和の風情を取り入れた高級マンション。73歳の元裁判官、井上正夫の上で正夫さんが暮らしています。部屋の壁には、若い頃の写真が丁寧に額装され、最高裁判所判事としての誇りがそこかしこに滲んでいました。規律、責任、品位。彼の人生は、常に厳格さとともにありました。夜7時。正夫は、姿勢よくソファに座り、身群を静かに広げていました。年を重ねても、その目は鋭く、指先の動きには迷いがありません。ドアがそっと開きます。おじいちゃん少し、話してもいい。入ってきたのは28歳の春菜。総合病院の看護師として働く、正夫の唯一の肉親です。幼い頃に両親を亡くし、ずっと正夫に育てられてきました。どうしたんだ、春菜。そんなに真剣な顔をして。春菜は一度大きく息を吸い、震える声で言います。私、結婚を考えている人がいるの。正夫の顔がパッと明るくなりました。ほう。それはめでたい。で、相手は、医者か、弁護士か、教授か。期待は膨らみます。しかし春菜の表情は曇ったまま。介護士なんだ。部屋の空気が止まりました。今、何と言った。春菜が語る相手は、介護施設で働く、高橋健人という男性。春菜は、健人がどれほど優しく、誠実で、仕事を大切にしているかを熱心に伝えます。しかし、正夫の心は、固く閉じたままでした。春菜、お前のように難しい国家試験を突破し、立派な病院で働く人間が、数ヶ月勉強すれば取れる資格の職業の男と、本気で結婚するつもりなのか。春菜の目に涙が浮かびます。おじいちゃん職業じゃなくて、その人がどう生きてるかの方が大事でしょ。正夫の声はさらに鋭くなりました。私は間違っていると思わん。世の中には責任の重さというものがある。春菜は唇を噛みしめ、部屋を出て行きます。ドアが閉まった後、正夫は深く息をつき、窓の外に目を向けました。東京の夜景がきらめいているのに、彼の胸の中には重い影が落ちていました。ふと、視線が結婚写真に止まります。若き日の妻、おでん屋台で働きながら、何も持たない正夫を励まし続けてくれた人。あなた、仕事で人を判断しないでね。昔のあなたは何も持っていなかったでしょう。その言葉が静かに胸を刺しました。翌朝、正夫は昔のくたびれた服を取り出し、髪元とのえず、背中を丸め、どこにでもいる孤独な老人の姿に変装しました。向かった先は、春菜が言っていた、青空ケアホーム。ロビーの受付で、若い職員にそっけなく扱われ、予約してませんよね。見学は無理です。と突き放されます。貧しい老人には、この態度か。そう思った瞬間、こんにちは。何かお困りですか。柔らかい声が背中から届きます。高橋健人でした。その笑顔は、人を緊張させない温度を持っていました。よかったら、僕がご案内しますよ。ここから、正夫の面接が始まります。健人は丁寧に施設を説明し、利用者一人一人に穏やかな声をかけ、怒鳴る高齢者にも優しく寄り添います。田中さん、薬はもう飲んでいますよ。大丈夫です。覚えていなくても、僕が覚えています。
何度でもお伝えしますから。その言葉に込められた尊厳への思いやり。正雄は驚きと戸惑いを隠せません。これが春菜の選んだ男なのか。さらに健人は自らの過去を静かに語ります。祖母に育てられ、何も返せないままなくしてしまった後悔。その後悔を今の仕事でうずめようとしていること。その告白は飾り気のない誠実さに満ちていました。私は何を見ていた。正雄の胸が揺れ始めます。昼食の時間。正雄はある試験を決行します。味噌汁をわざとこぼしたのです。ガシャン。若い職員が顔をしかめ、もう、片付け大変なんですよと声を荒げます。しかし健人は、僕がやります。おじいさん、大丈夫ですか？熱くなかったですか？床より人を優先する、その姿勢。さらに健人は笑ってこう言います。失敗なんて、誰でもあります。ここは、失敗してもいい場所ですから。その一言が、正雄の心に深く届きました。庭のベンチで、二人は並んで座ります。君の仕事は大変そうだが、誇りがあるな。はい。ここにいていいと思ってもらえたら、それで十分です。その言葉が、正雄の肩の力を静かにほどいていきました。数日後、レストランの個室で、三人が向かい合います。健人は驚きます。あの時の、おじいさん。そうだ。あの老人は、私だ。春菜も驚き、怒りと困惑の入り混じった目で正雄を見つめます。しかし正雄は静かに立ち上がり、健人に深く頭を下げました。私は、君を肩書きで判断した。人間としての価値を見ようとしなかった。すまなかった。健人は震える声で言います。やめてください。僕こそ、まだまだ未熟で。正雄は健人の手を両手で包み込み、まっすぐ言いました。どうか、春菜を頼む。君なら安心して任せられる。涙ぐむ春菜。三人の心は、その瞬間ようやく一つに重なりました。一週間後、正雄は、ケアホームをボランティアとして訪れます。覚えていなくても大丈夫ですよ。僕、何度でも自己紹介しますから。佐藤さんは微笑み、正雄の話に耳を傾けています。少し離れたところで春菜がつぶやきます。おじいちゃん。やっとここにいていい場所を見つけたんだね。健人は静かにうなずきました。風が柔らかく吹き抜け、三人の未来が明るく明けていくような暖かい午後でした。人の価値は肩書きでも年収でもありません。どんな気持ちで人と向き合っているかで、その人の本当の姿は見えてきます。井上さんは遠回りをしてしまいました。でも気づけた瞬間から人は変われます。今日のお話が皆さんの心に小さな明かりを灯せたなら嬉しいです。最後まで聞いてくださってありがとうございました。どうぞ穏やかな一日をお過ごしください。